はい、こんにちは、ライムです。今回はガチャ動画ですね。 CM 記念ワンダーセレクション装備召喚、こちらに、挑んでいきたいと思います。ね、こちらのね、ワンダーセレクション装備召喚ですけど、おまけでね、バーストが一つ確定というところがすごくありがたい。しかも割と最近のバーストまで入ってはいるのかな、っていう印象があるので、かなりいいですよね。後ほど個人的なおすすめなどは話していきたいと思うんですけど、とりあえず回しましょうか。内容としてはガチャの内容的にはですね、完全に闇鍋なんですけど、闇鍋で出現確率いくつだろう。あ、でも星6 4% あるね。星6が 4% で星5が、10% なので、普通のガチャと変わんない、確率的には。なので、超絶出る可能性も全然ある。引いてる人とかのね、スクショとかも見ましたけど、結構いいの引いてる人ももちろんいるので、期待してというか、今回ね、紙引きマジでしたいところですね。バンと一発で決めて、はい、行きましょう。で、今回いつもならね、3000ジェムぐらいかかるのが485ジェムで回せるっていうのがね、すごくでかいよね。ミラーボール来い。出たよ。一気にテンション下がるな、これ。これ、だって超必殺技とかも入ってるんだもんな。マジで怖いわ。せめてガチャ待て。これ超必殺、これ超、出た。そうだよね。このアポカリプスとか持ってるもん。昔使ってた。ヘイスガがなかった時代。昔ね、ヘイスガ欲しくてこれ使ってたんだよな。これなんだ、誰だ、レイだ。いらな。いや、これひどいわ。これはかなりひどい方でしょ。マジか。メインはおまけの方だと思うので、メインおまけのね、こちら選べるバーストだと思うので、はい、気を取り直してちょっと、ここから解説になるんですけど、ご興味のある方はこの先も見てください。とりあえずね、ものすごい数あるんですけど、バーストの数がとんでもない数あるんですけど、一番のおすすめというか、とりあえず迷ったらこれっていうのが個人的には2つあってですね、1つが、この8のこれ、アクセルブレードね、スコールのアクセルブレード、バースト2ですけど、これね、これが、現状の、スコールが、氷の追撃ができて、魔法剣の追撃ができて、かつ、このバースト自体もめちゃめちゃ強いというところがあってですね、これがバーストの中では一番強いかなっていう印象がある。すべてのバーストの中でね、はい、氷属性まとえて、でバービーがですね、ドローエンジャンクションと、あとレベロアっていう感じがあるんですけど、ドローエンジャンクションでまず、2段階、ジャンクションした状態でレベロアを使うと一番DPS が稼げると、ダメージがね、時間あたりの、ね、ダメージ量が一番高くなると思うんで。でね、あとスコールのいい点は、魔法剣追撃が出るので、ドローエンジャンクションも追撃が出るんですよ。なので、運が良ければ2回で最大の3段階まで上がると。でその状態でレベルを打つとマジで強いんですよ。これが攻撃回数7回で、でクリティカル率も上がるんで、でその上に玉ねぎの超絶とか使うとほぼクリティカルで、だいたい魔石4のティアマット相手でも普通にカンストしますので、これがマジで強い。ティアマット戦ではね、本当にアクセルブレードはマジで必須級だね。吹雪とかでもね、選択肢としてはあるんで、吹雪でもいいっちゃいいんですけど、バーストのいい点としてはね、アビリティの精錬しなくても普通に使えると。これが星6アビリティ以上の火力が出るので、本当に強いと思う。これにあと奥義とか
あれば、もうスコールはフルダイブしても全然いいかな。絶対後悔しないとは思う。レベルの強さですね。間違いなく氷属性最強だと思うんで。まあこれ、一つはこれ。で、もう一つがね、バフなんですけど、玉ねぎ超絶持ってない方とか、まあまだ全然いっぱいいると思うんですけど、その方、ね、とってはこの応援ね、ラムザの応援、これ攻撃バフだとヘイスが、っていうね、1年前ぐらいだったかな、まあ最強と言われてたの叫ぶですよ。叫ぶの完全上位互換なので、はい。で、バービーがね、この戦士の闘志ってやつが怒りと同じくね、必殺技ゲージが溜まるというところなので、一枠開く、叫ぶと違って、応援の方は、ラムザのアビリティ枠が一つ開くので、もっと柔軟な対応ができる。イカタクとあとフルブレイクまで持たせることができるんで、その点でも結構ね、優秀かなと。で、バーストモード入ると、すべてのステータス 1.2 倍に入ると上がるっていうところもあるので、これが、あと、そうだね、玉ねぎ超絶持ってる方にとってもね、クリスタルタワーとかで使えると思うんで、僕もね、ちょっと、玉ねぎ超絶は持ってるんですけど、叫ぶとね、応援難民だったんで、今でも。ちょっと欲しい気がしてるんですけど、はい、これおすすめですね。バフが揃ってない方にとって、物理バフがない方にとっては、この応援もね、かなりおすすめなので、この2つかな。迷ったらこの2つどっちか。アクセルブレードか、清盛ですね。どっちか選ぶといいかなと思っていますね。はい。で、ここからね、ちょっと長くなるんですけど、各属性のおすすめを、ちょっと言っていきたいかなと。あくまで個人的にですけど、個人的にはこれかなっていうおすすめ。まず炎属性からいきましょうかね。炎属性のおすすめがですね、この6のティナのアームガード、2つあるんですけど、ティナのアームガード、これがね、まずね、炎属性強化がついてる、常時炎属性強化がついているので、で、ティナのアームガードのいい点はですね、攻撃力と魔力が両方上がるので、物理キャラでも魔法キャラでも両方装備できると、両方装備できる炎属性強化防具なので、これ結構おすすめ、防具としても強いし、あとバーストとしてもね、炎属性まとって、でですね、一応バービーも、バービー2がね魔力アップで1が炎弱点の敵に対して威力が上がるバービーなので強い、まあ、結構バーストとしても強いし、防具としても強いので、これ結構炎魔法パーとしてはかなりおすすめ。ティナ使いたいなと思ってる方はこれ間違いなくゲットした方がいいかなと思います。あともう一個ね、炎のもう一個のおすすめとしてはパパリモだね。14。うん。これもね、リリスロット。これも属性強化ついてます。炎属性強化ついてるんで。で、単純にバーストも強い、こちらも。一時期、これが出た当初は本当に最強クラスだったよね。もうバースト自体が、まあ、先ほどのスコールと同じですけど、バースト自体がとても強い。最大で6回攻撃なんですよね、アストラルファイヤーが。で、バービー2で魔力アップの効果があるので、まあ、ちょっと魔力は、最大6回攻撃まで出すので、魔力を結構高くしないといけないところはあるんですけど、うん、しっかりね、魔力出せた時の、バービー1はね、強い、マジで。チェインも含めた時だと、メルトンが最大で、4回しか行かないところが、アストラファイアなら9999を6回攻撃になるので、結構強い。いまだに僕も使います、全然。はい。ってところですかね。で、炎とりあえずこんな感じかな。まあ、物理だと、一応物理で言うと、6の、やっぱり6のロック。ロックのバーストとか、これね、ロックのウエストクロス、これも炎属性まといで、で、炎属性強化付きなので、物理だったらこれがおすすめかな。はい。って感じ、炎だったら。で、水がですね、水で言うと、一番のおすすめは、まあ、あんまり選択肢もないんですけど、バッツね、グランドヘルム。これが結構おすすめ。やっぱ、まとって、魔法剣連打っていうのが基本なので、バッツはとりあえず水まといができるっていうところでグランドヘルムですね。
これは全然バッツね、このバーストに関しては全然マリリスとかでも使うんで、魔石読んでも使うし、うん、これずっと使いますね、使ってます。強いです、単純にバッツが強い、魔法系追撃が強いので、はい、可能であればね、バッツに関しては全部コンプしたいところではあるんですけど、あともう一個はね、ティーダのね、2つある中のこちらのバースト2、トワイライト3、これがめちゃめちゃ強い。あの水属性こそまとえないんで、水属性まとえないので、あの開幕のねガチャ待て、開幕水まといのガチャ待てがあることが、条件にはなってくるんですけど、水さえまとってればこれがね、めちゃくちゃ強い。というのもこの待機時間なしなんですね、必殺技で待機時間なしで、敵単体に10回連続っていう技なかなかないと思うんですけど、はい、これが9999が、10回出るので、実質オバフロ、待機時間なしのオバフロみたいな感覚で使えるので、でその上次のね待機時間も一旦なくなるので超強い。このあと普通にあのサファイアシュートなりで、ゲージが溜まってればね、まあ奥義なり他のね超絶打ったりとかでもいいと思うんですけど、これが超強いので、はい、オバフロより全然こっちの方が強いので、うん、これがティーダの最強の必殺技なんじゃねえかなと思うぐらい、奥義より下手したら個人的にはいいんじゃないかなっていう気をしちゃうぐらいですね、強いと思う。これもねやっぱり全然魔石4のマリリスだと、20秒切りにすごい貢献してるような気がするので、うん、まあそうだね、ガチャマテ持ってるっていうのがちょっ と, ハードルとしてはあると思うけどって感じかな。水に関して、魔法に関してはね水パッとしないんで、まああえて言わないですけど、はい、で、風だね、次は風か。風っていうと、まずクラウドかな。クラウドのバースト2アルテマブレイド、これがまずまあ風まといで、こちらもね自身の攻撃が高いほど威力が上がるというバービーで、バービー自体はまあそこそこ強いで、まあクラウドに関してはね超絶持っててバースト持ってない方とか、まあその逆もまた逆の方もいると思うんですけど、超絶ある場合にはね、あの他にすることがなくなっちゃうっていうところ、ザックスのチェインしても風属性攻撃ほとんどできないので、トルネード剣もさ追撃しないしってところで、このバースト2ね、これがまあ主な選択肢になってくるのかなってところで、うん、超絶持ってる方はこれもらってもいいんじゃないかなと。フルスロとかでも結構強いと思うんで、普通にただ超絶打ってバースト2してるだけでだいぶ削れると思うんでってところですね。風の物理だったらこれと、あとルーネスかな、ルーネスのグングニール、こちらもですね風属性強化ついてるんですね、はい、風属性強化ついてるんで武器としてもまず優秀で、バーストとしても風まとい と,、まあ普通に強いんですよね、これ全体攻撃で攻撃アップの バービーと、あと単体攻撃で、コードキャンセルまでついてるっていうところで、普通に、始めたばかりの方としても結構ありがたいようなバーストなので、単純に強い、これも。はい。風属性強化突き出しというところで。ですね。で、あと魔法かな。魔法と召喚で一つずつあってですね、まず8の風神のチャクラム。これだ、そう。新風神のチャクラム。これもですね、風属性強化が最初からついてます。でこれデバフ付きではあるんですけど、うん、これメルトンとか暴風神の精錬大変だなと思ったら、風神はこっちのバーストに逃げることができるので、まあ、風属性がまとえないっていうところがあるんで、こちらもねあの開幕風まといのガチャマテがあるととても強いんですけど、はい、これもねおすすめ。魔石さんのゴーレムかな、ゴーレムとかでも結構、削れるんで、これ結構いいと思う。はい、忍者パック組むときには風神結構強いですね。で、それともう一個がですね、アルフィノの14のこれ、ウイユベールね。
これもまたおすすめ。これも、まあ、1年前の年末のフェスに入ってたよね、これ確か。確かそこで僕もゲットしたんだっけな。去年のやつ入ってたよね。で、これもね、風まといて、で、バービー2がね、召喚アビリティ回復できるんで、結構、かなりありがたかった。昔召喚今より1個少なかったから使える回数がありがたいね本当に。召喚まず召喚バースト自体が少ないし、これをそのままもらえるっていうのはただでもらえるっていうのはかなり大きいと思って、アルフィのバーストだけで普通に戦えたりするからね。うん、これはおすすめです。召喚魔法使いたいなっていう方はで、ところかな、風に関しては。で、次がですね、雷か。雷が、まず魔法から行こうか。魔法がね、シャントよりは、アーシェの方がいいかな。12の、アーシェバー。これが、雷属性強化付きです。まず防具に。防具に雷属性強化付きで、で、雷まとい。で、あと、バービアね、まあよくある感じなんですけど、バーアビ1がね、自身の HP 中回復とかついてるんで、これが地味に役立つ時があるので、うん。アーシェ強い、アーシェ自体がまず雷魔法追撃ついてるんで、確か。あれ黒魔法追撃、雷属性アビリティ追撃だっけ、どっちか忘れちゃったけど、まあどっちにしても追撃持ちなんで、アーシェ自体がめちゃめちゃ強いので、はい。で、雷属性強化付きです。まあ持ってて損はないでしょう。ってところで、まずこれがおすすめ。で、あと物理がですね、ライトニング。これ、ライトニングの、ストライクボルト。このイグナイトプレートですね。これが、まあ、弱体化なんですけど、雷属性弱体化ではあるんですけど、うん。超絶とかでまとって、で、ゲージや、まあ、余りとか、余りがあるようだったら、全然こちらのね、バーストをぶちかますと。で、雷属性弱体化してあげると。僕のライトニング雷属性まとえる必殺技一つも持ってないので、未だにこれ多用してますけど、まあ全然戦えるよね。全然これで戦えるので結構強いと思う。で、ところと、で、次がね、まとえる方かな。カイン方のカインバーですね。こちらが、雷属性強化ついてます、武器に。はい。で、これがね、ちょっと珍しいんですけど、全体攻撃なんですね、必殺の部分が。全体攻撃で、かつ雷属性まとい。で、バービーがですね、ジャンプを2ターン即時着地攻撃にする。まあ、これ今だったらサイクロンボルトの方がいいんですけど。で、バービー2が、アビリティ回復なので、ちょっと、初心者は結構おすすめかな。初心者だとこれかなり使いやすいと思う、このバービー2つは。うん。で、ところと、あともう一つがね、15のアラネアの兜。これもね、雷属性強化付きなんですよ、防具で。はい。防具で雷属性強化結構レアなような気がするので、これも結構おすすめかな。はい。で、内容としてはね、先ほどのカインバーとあんまり変わんないんですけど、闇と雷属性になってんのかな、こっちは。はい。なので、両方軽減する相手だとそんなに火力出ないんで、気をつけてほしいところではあるんですけど、はい。これおすすめ。アラネアも。で、雷属性はこんな感じで、で、次が氷ね。氷はさっき最初に言った通り、まずスコールのアクセルブレード。が出てくるんで、で、スコールのアクセルブレードすでに持ってる方は、11の、あやめだね。あやめのバースト。これも結構強いです。はい。自分のステータスアップして、さらに、氷まとい。で、バービーが待機時間が短いっていう攻撃なので、うん、結構強い、これも。物理バーストの中では、まあ、氷の物理バーストだったら、スコールとあやめのどっちかかなという。感じ人気かなという感じがするので、はい。で、次、地属性か。地属性はね、そんな選択肢ないんですけど、まず魔法でいくとマリアだね。ご存知マリアだね。これも去年の、年末年始のフェスに入ってたんだっけな。
これもめちゃ、これも一緒だね、あれと一緒、先ほど言った、パパリモか、パパリモと同じタイプの、バーストになってますけど、持続性まといの魔法キャラってそんなにいないので、まあマリアだけでも全然魔石とクリアできるとか30秒切りできるとかっていう話も聞くので、うん、これはね本当に強い。2のね、ナイトメアまだクリアしてない方とか いらっしゃったらね、これ使ってみるとね普通に全然勝てる。マリアだけで全然火力出ちゃう、うん、バーストだけで全然火力出ちゃうんで、これ強いです。で、あと、地属性のおすすめで言うと、5の、まあ、バッツだね。グレートソード。これ地属性まとい。まあ、バービーに関してはね、今までと大体変わんない感じなんだけど。うん、強い。これまとって、なんだっけ、砂の魔法剣。そう、砂の魔法剣をとりあえず打っていただくと。で、次がですね、闇属性。闇属性は、まずおすすめが、2の暗闇の雲かな。2の暗闇の雲で、あれ、あ、2じゃねえ、3だ3だったそうそう、3だわ。3、2はラスボス皇帝だったわ。これのね、あやかしの杖かな。はい、これすごいんですよね。前回あたりの3イベントか、前々回か、ね、初登場したバーストですけど、これがね、すごいバフとか、あらゆる効果もりもりで、味方全体の魔力青春1点時間、チューアップで、あと味方全体に死の宣告、それとあと、兵士がまでついてる。で、闇属性強化もついてると。これがめちゃめちゃ強い、バフとしてはめちゃめちゃ強いので、これで大体のバフは揃っちゃう。で、暗黒アビリティ使いっていうと大体ダークゾーンとか使うと思うので、死の宣告をメメントモリとかでかける必要があるんですけど、メメントモリを使うタイミングが省けると、まあ、メメントモリ自体魔力アップの効果もあるんで、魔力アップ目的で使う人は、まあ、全然いると思うんですけど、うん、それにしても死の宣告をね省けるっていう点が結構でかくて、まあ暗黒アビリティ使い揃えたパーティーじゃないとちょっと死の宣告逆に邪魔になるっていうところがあるんですけど、ちょっと、うん、まあ上級者向けっちゃ上級者向けではあるんですけど、まあ30秒以内に蹴りつけられるって方はね、このバーストマジでおすすめです。で、あともう一個闇のおすすめが、魔法でいくとね、レインズだね。サティンか、はい、メタモルフォーズクロー、これもまあ有名だよね、このバースト。このバーストでレインズが有名になったと言っても過言ではないけど、はい、闇属性強化付き でこちらのバフがねあるんですよ。全体の魔力中と防御ショーアップ、かぶりにくい、このバフがまあかぶりにくいので、まあ、単純にバフとして使えるし、でバービーが闇生属性攻撃で魔法攻撃で、で次のね次ターンの魔法攻撃に待機時間なくなるというところなので、1回打てば次からはもう待機なしでガンガン打っていけるので、これがまあ結構強い。まあ今の環境で言うとちょっと火力不足かなっていう感は否めないんだけど、まあ、それでもまだまだバフとしてね、闇魔法パのバフキャラとしては全然使えるので、はい、未だにこれ僕も使えますしね。ってところかな、魔法は。あと闇だね。闇属性物理で言うと、ガーランドかな。クレイモア。これ、ガーランドのバースト2ですけど、これがね、スコールのアクセルブレードと一緒の内容なので、強いですね。ただ、スコールとの一番の違い、追撃がないところ。追撃がないので、ちょっと、スコールよりは弱いかなという気がしちゃうけど、まあ、闇属性強化ついてるんで、闇の物理で選ぶのはこれと、あともう一個シャドウかな。6のねシャドウ、今回僕シャドウのバーストもらおうかなと思ってるんですけど、これで黄金印刀、これ僕もらおうかなと思っていて、即時で敵全体に強力7回攻撃で闇属性まといってところがいいなと思って、
はい、この間ね、忍者ピックアップで超絶出なかったんで、シャドウの超絶は欲しかったんですけど出なかったので、まあこちらで代用したいかなと。即時なので、まあ普通に漆黒人とかのついでにこれ即時で発動して、まあ闇属性まといで全然強いんじゃないかなと思って、まあ開幕のガチャマタ持ってるんで、まあ、まとい直しというか、うん、即時で発動するんで結構まあいいのかなって、はい、ってところですね。忍者自体がとてつもなく強いので、あと生属性か、生属性はね、もう選択肢がほぼない。生属性のバーストはむしろいらないんじゃないかっていう気がしちゃいますね。生属性まといって全然いないんだね。セシルとかはまあいるんだけど、セシル自体がそんなに強くないので、あえてセシルはやめてですね、ベアトリクスとかね、これ生属性強化ついてます。弱体なんですけど、まあベアトリクス自体がまあ超絶とかでまとえるんだっけ、ベアトリクスって。で、あと追撃持ってるんで、うん、ってところと、あとアグリアスだね、これも生属性弱体なんですけど、こちらもガチャマタで追撃があるのかな、アグリアスは。はい、で生属性強化付きってところなので、うん、生属性で選ぶのはこの2つかな、どっちかかなという気がします。で、あと回復か、最後は回復になりますかね。回復で言うと、個人的なおすすめとしてはですね、まず12のこれ、クローズオブプリンス、状態上バリアですね。最近状態上やってくる敵も増えたので、魔石4で言うとハーデスとかだいぶ厄介だよね。で、あと僕は他のとこでも使うね、ミドガルゾルムでもラーサー使うし、うん、結構いろんなところで使えるので、で状態上バリアっていうところで明確な役割を持てる、この敵だったらラーサーみたいな、絶対ラーサーみたいなところがあるので、うん、役割を持てるというところで確実に使い道が出てくるバースト、間違いなくどっかしらで使う、持ってれば絶対使うみたいなバーストなので、あると便利です。で、ラーサー自体も怒りとか使えるので、うん、怒り2回、エースストライカーつけて怒り2回するだけでまたバーストなり超絶なり打てるので、ラーサー自体が強いで、白魔法追撃ついてるんで、ラーサー、うん、普通に強いんですよ、ラーサー。結構地味な印象ありますけど。で、あとね、回復としてはヤシトラかな。まあ鉄板ですよね、これ使ってる方めちゃめちゃ多いと思う。僕も使ってますし、フルダイブしてますけど、はい、物理バリアだね。 30% まで、物理というかダメージバリアか、 30% まで無効するバリア、うん、まあ癖がなくて使いやすいってところですね。で、あとね、15のイリスだね。こちらのね、モーグリのぬいぐるみがねですね、先ほど言ったラーサーと、ヤシトラを足して割ったような性能、味方全体の回復量が中回復にはなるものの、物理ダメージバリアと状態上バリア両方つけられると。で、バービーに関しては一緒2人とってところなので、うん、まあどっちか選べねえよって人だったらイース選んでもいいかもしれないね。ちょっとね、回復力が落ちるところがあるんですけど、そこら辺だけ、まあ、考えていただければ。で、あともう一個、ラストのおすすめとしてはね、エイコかな。エイコのヒューメルーン。これも、去年の年末年始のフェスに入ってたような気がするんだけど、これね、大回復しつつ一定時間クリティカル率 50% にする、これが玉ねぎ超絶のクリティカルバフと一緒なので、まあ物理パなら、まあこれだね、物理パならこれだとかなりおすすめだね、エーコってところ。回復しつつ火力も上げられるってとこだね。で、あとバフ見ていこうか、最後にバフなんですけど、まあまず3のこちらもまあまた鉄板なんですけど、玉ねぎのオニオレット、玉ねぎ自体がまずかなり強いので、はい、味方全体の攻撃魔力を一定時間アップ、であとヘイスが、はい、
今いろんなバフ持ってる方もいらっしゃるとは思うんですけど、クリスタルタワーとかもあるんで使います。で、あとモグですね、6かな。はい、魔力と精神アップ、これが魔法パだと結構強いで、精神アップするので回復量も上がるっていうところがね結構いいで、精神上がるので最近だと、レムだったりとかミウだったりとか、聖城魔法アタッカーっていうのが出てきたので、そういう意味でも結構使えるかなと思います。玉ねぎ、賢者の方、魔法の超絶の方とちょっと似てるんですけど、一応重複もしますしね、そっちとやろうと思えば。で、あとデュースかな、霊式のデュース、こちらが攻撃魔力一定時間アップで中回復と、回復しながら、バフも兼ねられるというところで、こちらもおすすめで、あと2つは、物理キャラではあるんですけど、まず12のレックスだね。はい、これが攻撃アップと防御アップ小で、これ何がいいかっていうと、プロテガとシェルが持てるんですよ、レックスなので、結構使いやすい、意外とね、あのバフできるキャラで、シェルがプロテが使えるキャラって少ないんで、魔法キャラ以外だと、魔法キャラっていうか、まあそうだね、バフ自体ね、バフで使えるキャラ自体がそもそも少ないので、はい、結構クリスタルタワーではお世話になる。で、あとタクティクスのね、マーシュも一緒なんですけど、マーシュね、結構超絶の方が目立ってるんですけど、バーストもね、攻撃と精神アップなんで、こちらもね、白魔法の回復量も上がって、かつプロテガとシェルガも貼れるんで、マーシュはね、バーストも結構優秀です。はい、超絶ではなく、バーストね、バフ目当てで使う場合も僕は全然ありますってところですかね。で、最後のね、デバフ枠として、まあ一つだけなので、おすすめがね、バンだね。バンバーはね、もうこれ出た当初とかからぶっ壊れぶっ壊れ言われてたバーストなんですけど、うん、これもね、僕あの出た当初はたまたま本当運が良くて当たったんですけど、そこからずっと使ってましたからね。最近でもね、一時期もう魔石が出てから、魔石では全然使えないんで、はい、魔石が出てからはちょっと微妙な評価になってましたけど、これがね、最近になってメツプラスプラスとか、そこそこデバフが入るっていう敵に対してだと、まあ強い。バンは相変わらず待機即時発動 で待機時間は短いというところがあるので、うん、デバフでも超強いね、これは。はい、ってところです。これで全部話し終えたかな、30分話しちゃいましたけど、とりあえず僕個人的なおすすめとしてはこんな感じで、上級者だったら本当に属性強化がついてる防具だったり武器を選ぶといいんじゃないかなっていう感じがしてます。はい、ぜひご参考にというところで、今回のここまでで終わりたいと思います。それではご視聴ありがとうございました。